内戦などの影響で1976年以降積極的な調査が行われなく、いまだ4万5,000余りの遺骨が眠るとされている。自分たちのところはまだ未調査の日本兵のご遺骨が眠っていると、そこを恩返しの一つとして、情報を提供していきたいんだけれども、福岡市出身の井本克行さん、もともとは山岳地帯に住む少数民族を支援するためにミャンマー入りしたが、彼の活動への恩返しとして遺骨調査が提案されたのだ。井本さんは2013年から調査を開始。少数民族地域を訪ね歩き、日本人墓地や戦闘があった場所などの情報を集める。dia ke Bali tu mah itu tak lalu dia ada sakit itu ambil tengok itu sepatnya start untuk kaya kono。日本軍は1944年、連合国軍の重要な補給基地のあったインパールというインド北東部の町の攻略を企てた。しかし軍部が物資補給を怠ったため作戦は失敗。インパール作戦は後に無謀な作戦の代名詞として語られる。これがセリム道になって、それで日本軍が、作った道路ですよね。感慨深いですよね。こんなね、山の中でそれぞれの人たち何を思ってね、生活してたのかなと思いますね。日本軍はこの道を切り開いてインパールへと進軍し、この道をたどって逃げた。インパールから退却した日本兵はこの山の陣地で最後まで抵抗し、命を落としたのだ。今度はいいですかね。タコスボ陣地ですね。これ地下で全部こう連絡するわけですよ。その後最後にはうまくね全部使ってそれもうそんな大きいのもこれ空爆なんです。この辺りは地元住民もほとんど立ち入れない場所なのだ。だからこそ今も戦後そのままの形を残している。ここが陣地なんで、そっちに爆弾が落ちたわけですね。そっちの穴に。でその爆発で亡くなったんです。戦後地元住民が日本軍が残した銃弾などを売って稼いでいる。彼らが骨董品を探しに来た時に6体の遺骨を見つけたのだという。間違いなくここで陣地が沈黙するまで日本軍が戦った、最後まで戦った、で最後に沈黙したという話なんです。とにかくもう間違いなく日本兵のご遺骨だと思いますので、そこまで分かったからにはですね、一日も早くですね、自分の国、日本にお連れしたいですね。もう一つ遺骨がある。紛失する恐れを考え別のところへ埋めたという場所へ彼らは井本さんを案内した。They found the site was prepared because they keep the floor.
まあ鎖骨のあまり大きくないじゃないですか。でも日本人もまあね、なんかこんなところでね、買うと今回の調査で新たに日本兵の遺骨が埋まっている可能性が高いとみられる場所が6カ所判明された。こうした調査結果をまとめ、井本さんはこの春にも厚生労働省へと提出する方針だ。地元の方々と一緒になってこういう形で調査していかないと、正確な情報というのは得られませんし、時間や、活動をですね、もっと大きな規模で展開できれば、もっとたくさん見つかるのになったのかな。戦後70年経ってようやく動き出した遺骨調査。帰りを待つ遺族も、当時を知る現地の古老も高齢化が進んでいる。ここに日本人が眠ってるっていうね、そういう情報提供してくれる現地の方も高齢化してますし、終戦後ですね、遺骨が戻らなかった遺族には白木の箱のみが戻ってきたということで、無念の思いを抱えた遺族ももうね、今年の状況で70年。また井本さんもこれを掘り起こしたり持って帰ることができない、あとは国に任せるしかないという状況だそうで、なんか私たちも一刻も早くお願いしますって祈ることしかできないのかなっていう、ちょっとなんか難しさも感じますね。次回はミャンマーの人たちから見た日本兵は一体どういう存在だったのかお伝えします。Sille tenne pledom manong